森の音楽会。森の奥深く、柔らかなお日様の光が木々の葉っぱを透かして、キラキラと踊っていました。小さな小川がさらさらと流れて、その音が森中に心地よく響いています。そこにはいろいろな動物たちが仲良く助け合って暮らしていました。リスは高い枝から木の実をポトンと落として、下にいるお友達に分けてあげます。亀はゆっくりゆっくり道を歩いて、出会うたびにおはようと声をかけます。フクロウは夜になると森を見回って、眠る動物たちを安心させてくれていました。草の上には小さな花がたくさん咲いて、風に揺れて森を美しく飾ります。鳥たちは木立の間をひらひらと飛び回って、楽しい歌声を響かせていました。その声は森に住むみんなの心をふんわりと包み込みます。ここでは誰も一りぼっちではありません。困っていればきっと誰かが手を貸してくれます。静かな毎日の中に小さな嬉しいことが積み重なっていくのです。そしてこの穏やかな森にだんだん春の訪れが近づいてきました。新しい季節の風が少しずつ音となって広がろうとしていたのです。森の空気がふんわりと変わり始めました。冷たい風は優しく暖かさを帯びて、土の匂いがほんのりと立ち上ります。木々の枝には小さなつぼみがぷっくりと膨らんで、お日様を浴びて花びらは少しずつ顔を出し始めました。小川の水面は春の光を受けてピカピカと光って、流れる音が明るさを増していきます。そのそばでは鳥たちが声を揃えて楽しそうにさえずっていました。高い枝に止まったウグイスの美しい声に森の仲間たちが耳を澄ませます。今年もあの楽しい季節がやってくるね、とリスのリックが嬉しそうに言いました。カエルのフロックも水辺でぴょんぴょん跳ねながら、待ちきれないように歌を口ずさみます。やがて森のあちこちでひそひそと話が広がっていきました。花の咲く音、鳥の歌声、小川のきらめき、そのすべてが合わさって一つの美しい調べを呼び寄せているようでした。そうです。一年に一度の音楽会の気配が春とともに森を包み始めていたのです。森に暮らす動物たちは春の足音とともに心をワクワクさせていました。ある日、フクロウのオリバーが高い枝に止まって、広い森へ向けて声を響かせます。みんなにお知らせがあるよ。今年も音楽会が開かれることになったんだ。その言葉は枝から枝へ、風に乗るように広がっていきました。リスたちはぴょんぴょん跳ね回って、ウサギたちは耳をピンと立てて、楽しそうに顔を見合わせます。カエルたちも水辺で声を揃えて、ポンポンと弾む音を響かせました。音楽会は一年に一度だけ森全体が一つになる大切な日。楽器を持つ子も、歌を歌う子も、ただ聞く子も、みんなが笑顔になる日でした。動物たちはその知らせに胸をドキドキさせて、期待でいっぱいになります。今年はどんな歌が聴けるかな？どんな音が生まれるだろう？小さな声が森のあちこちで囁かれて、夜空の星々まで、その喜びを分け合うようにピカピカと光っていました。こうして、
森は音楽会への準備の気配に包まれていったのです。森の仲間たちは音楽会の知らせを受けて動き始めました。リスのリックは木の実を集めて小さなドラムを作ろうとしています。木の枝にかけて軽く叩くと、コロコロと温かい音色が響きました。カエルのフロッグは水辺の大きな葉っぱを見つけました。それを両手で持ち上げて弦のように弾くと、低くて心地の良い音が広がります。水の雫が加わると不思議なリズムが生まれました。フクロウのオリバーは夜の風を受けて作った笛を口に当てます。一吹きすると森の奥にまで届く澄んだ音が静かに流れていきました。その音はまるで星のきらめきのようでした。小さな動物たちもそれぞれに工夫を凝らします。枝や石を叩いたり、草を編んで笛を作ったり、森のあちこちから楽しそうな音がこぼれていました。誰もが胸を高鳴らせて音楽会を待ちながら準備を進めていたのです。やがてその中で一人、胸の奥に小さな心配を抱えるウサギがいました。名前はミミ。この物語はそっと彼女の心に寄り添っていきます。ウサギのミミは森の仲間たちが楽しそうに練習を始める様子を遠くから眺めていました。リスのリックの木の実のドラムは軽やかで、フロッグの葉っぱの音は心地よく響きます。オリバーの笛は夜空を思わせる美しい音色を奏で、聞いているだけで胸が温かくなります。けれど、ミミの耳はしょんぼりと垂れていました。私には何もできない。小さな声でつぶやきながら、胸の奥に重たい気持ちを抱えていたのです。歌うことは好きでした。でも、森のみんなのように特別な楽器を持っているわけでもなく、声だって小さくて弱い気がしました。音楽会に参加したいという気持ちはあるのに、足が前に出ません。きっと、私が歌ったって誰も聞いてくれない。そんな思いが心をぎゅっと締め付けます。春の風が優しく頬を撫でても、花の香りが広がっても、耳の心は晴れませんでした。そして彼女は仲間たちから少し離れた場所で一人うつむいていたのです。その時、森の奥から静かに近づいてくる大きな影がありました。耳がうつむいていたその時、頭上からふわりと大きな羽音がしました。見上げると、年老いたわしのエルダーがゆっくりと舞い降りてきたのです。大きな翼をたたんで、優しい瞳で耳を見つめました。どうしたのだい耳。みんなの輪に入らず一人でいるのは。低く温かな声に、耳は胸の奥の心配を打ち明けました。私、何もできないんです。みんなみたいに楽器もないし、声も小さいし、音楽会に出るなんて恥ずかしくて。エルダーはしばらく黙って森の風の音に耳を澄ませていました。やがてゆっくりと語りかけます。耳、音楽とは道具や大きな声だけで生まれるものではない。大切なのは心だ。心にある思いを乗せれば、その響きは必ず誰かに届く。森も星も君の心の歌を聞いてくれるだろう。その言葉に
ミミの胸の奥が少し暖かくなりました。エルダーの大きな羽が夜風を受けて揺れると、その音まで優しい調べに聞こえます。ミミはまだ心配でしたが、心のどこかで小さな明かりが灯ったような気がしました。そしてその夜、星空の下で一人小さく口ずさんでみようと思ったのです。夜が静かに森を包みました。星々が空に散りばめられて、お月様の光が柔らかく草原を照らしています。動物たちのざわめきも収まって、聞こえるのは小川のサラサラという音と、木々が風に揺れる音だけ。ミミはそっと目を閉じました。胸の奥に灯った小さな勇気を確かめるように、喉を開きます。最初はとても小さな声でした。ためらいがちに、細い糸のように歌がこぼれます。けれど、不思議なことが起こりました。その歌に応えるように、木々の葉が優しく揺れて、風が旋律を運び始めたのです。小川の水面は星の光を映しながらきらめいて、サラサラという音が伴奏のように寄り添いました。ミミは驚いて歌うのをやめかけましたが、すぐに気づきました。森が自分の歌に応えてくれている。心に浮かんだ思いを一つ、また一つ声に乗せると、その度に星がピカッと光って、草花がそよそよと揺れます。歌声は夜空に溶け込んで、森中が一つの楽器のようになっていきました。その夜、ミミは初めて知ったのです。小さな声でも心を込めて歌えば、世界が耳を澄ませてくれるのだと。朝露がまだ残る森に優しいざわめきが満ちていきました。いよいよ待ちに待った音楽会の日。仲間たちは胸をワクワクさせながら会場となる大きな広場に集まります。木々に包まれたその場所はまるで森そのものが舞台のようでした。リツのリックは木の実のドラムを抱えて元気いっぱいに音を鳴らします。トントン、トントントンと軽快な響きに森の子供たちが嬉しそうに体を揺らしました。カエルのフロックは水辺からぴょんと飛び出して葉っぱの楽器を手にして誇らしげに胸を張ります。フクロウのオリバーは夜空を思わせるフルートをそっと構えて静かな眼差しで仲間を見守っていました。始めよう。合図とともに会場は一気に明るく華やぎます。太鼓のようなリズム、葉っぱの深い音色、笛の澄んだ旋律、一つ一つが重なり合って森中を包み込むような調べとなりました。動物たちは笑顔で耳を澄ませて、花たちは揺れながら香りを広げます。空を飛ぶ鳥たちも羽ばたきをやめて音に聞き入っていました。こうして森を一つにする音楽会の幕が静かに、そして盛大に開かれたのです。リスのリックは一番に自分の出番を迎えました。両手に持った木の実をポンポン、ポンポンと枝の上で叩きます。軽やかなリズムが森に響き渡って、すぐに小鳥たちが羽を揺らし合わせ始めました。トントン、ポンポン。リックは夢中で叩きます。太鼓のように弾む音は、まるで森の心臓の鼓動のようでした。そのリズムに合わせて、草むらのうさぎたちはぴょんぴょんと跳ねて、亀たちまでのんびり体を揺らします。音に誘われて、葉っぱや枝が風に震えて、自然もリズムに参加しているようでした。リックの瞳はキラキラと輝いて、仲間たちの笑顔に胸がいっぱいになります。音って
こんなに楽しいんだ。彼の気持ちがそのまま音になって広がって、広場いっぱいに喜びの波が広がっていきました。そして次はフロックとオリバーの出番です。リックのリズムに続いて、しっとりとした調べが流れ出そうとしていました。リックの軽やかなリズムが優しく森に溶けていくと、次に水辺からフロックが飛び跳ねてきました。彼は大きな葉っぱを抱えて、指先でそっと弾きます。ビヨーンと深く響く音色が広場に広がりました。その音に合わせて、夜空の守り手であるオリバーが静かにフルートを口に運びます。一吹きすると透き通るような音が空へ舞い上がりました。まるで星の光を音に変えたような調べです。低く暖かい葉っぱの音と高く澄んだフルートの旋律、二つは重なり合って夜と朝が溶け合うような不思議な世界を作り出しました。動物たちは息を潜めて耳を澄ませます。風がそっと木々を揺らして、川のサラサラという音まで音楽に加わるように響きました。フロックは嬉しそうにリズムを刻んで、オリバーは落ち着いた瞳で仲間たちを見守ります。二人の音はまるで森全体を抱きしめるように広がっていきました。やがて音の余韻が静かに消えていきます。広場は温かな拍手と笑顔に包まれました。そして次に舞台に立つのは、胸の奥に小さな勇気を灯したウサギのミミでした。静まり返った広場にミミの小さな足音が近づいてきました。観客の動物たちは息を飲んで見守ります。ミミの耳はまだ少し震えていましたが、その瞳には決意の光が宿っていました。舞台の端で彼女を見守るのは、あの夜に声をかけてくれたエルダー。大丈夫。心の歌をそのまま届ければいい。低く温かな声が背中を押します。ミミは深く息を吸って胸に手を当てました。そしてそっと歌い始めます。最初は小さな声でした。けれどその歌は風に乗って森の奥まで広がっていきます。歌声に応えるように草花が揺れて小川がきらめきました。星々は淡く光り、森全体が一つの楽器のように響き合っています。仲間たちは目を見張って耳を澄ませました。その声は弱々しく見えて、実はとても強かったのです。心をまっすぐに伝える力を持っていました。やがて歌は広場全体を包み込んで、聞く者の心を柔らかく抱きしめていきました。耳の声は森の静けさと調和しながら、永遠に続くかのように響きを残していきました。耳の歌声が静かに消えると、広場にはしばしの沈黙が訪れました。風も止まって、葉のざわめきさえ聞こえません。まるで森全体がその余韻を大切に抱きしめているようでした。最初に声を上げたのはリスのリックでした。ミミ、すごく綺麗だったよ。カエルのフロックも目を丸くしながら大きくうなずきました。僕の葉っぱの音なんかよりずっと心に響いたよ。オリバーは静かに羽を広げて落ち着いた声で言いました。その歌は森そのものとつながっていた。誰にも真似できない贈り物だ。仲間たちは次々に耳を囲んで口々に感謝の言葉を伝えました。君の歌を聴けてよかった。こんな気持ちになったのは初めてだよ。ミミは顔をあからめながらも胸の奥に温かい灯火が灯るのを感じました。自分の声が
こんなにも誰かの心を動かせるなんて。広場は笑顔と拍手で満ちて、ミミの心はこれまでにないほど軽やかになっていきました。その瞬間から彼女の歌は仲間たちの宝物となったのです。音楽会の夜が終わっても、ミミの歌声の余韻は森に残り続けていました。翌朝、鳥たちは早くから枝に集まって、昨日の調べを思い出すように羽を震わせます。まだ耳の奥で響いてるよ、とリックがつぶやくと、フロックも大きくうなずきました。僕の池まで届いていたんだ。あんなに優しい気持ちになれたのは初めてさ。オリバーは目を細めて森の向こうを見つめます。ミミの歌はこの森を越えてゆくだろう。風に乗って遠くの仲間にも届くはずだ。その言葉の通り、ミミの歌は森の境を越えて丘や谷を渡っていきました。まだ会ったことのない動物たちが耳を澄ませて心を動かされました。やがてその歌を聴きたいと新しい仲間が森を訪れるようになったのです。ミミは少し恥ずかしそうにしながらも笑顔で迎えました。私の歌でこんなにたくさんの友達ができるなんて。その喜びは彼女の声をますます澄んだ響きへと変えていきました。そしてミミの歌は森の外へも広がり続けていったのです。森の広場には見慣れない顔ぶれが増えていきました。遠い丘からやってきた鹿の親子や谷間に住む狐たち。彼らはみんな風に乗って届いた歌に心を惹かれて集まってきたのです。あなたがミミさん、あの歌を歌ったの？鹿の子供が瞳を輝かせて尋ねました。ミミは少し照れながらもうなずきました。うん、私の歌を聞いてくれたの？もちろん、すごく優しい気持ちになったんだ。僕も。と、狐の子供たちが声を合わせます。新しい仲間たちは口々に感謝を伝えて、森の動物たちとすぐに打ち解けました。リックはドラムを鳴らして歓迎して、フロックはリズムで笑いを誘って、オリバーは夜空のような調べで客人たちを迎えました。ミミの歌は森の境界を越えて友情を運んでいたのです。その光景を見て、ヘルダーは静かに羽を広げて、空へ向かって囁きました。歌とは心を結ぶ橋なのじゃよ。やがて、その橋はさらなる奇跡へと続いていくのでした。森に集まった仲間たちが一人、また一人と輪を作りました。リスもカエルもフクロウも、そして遠くからやってきた新しい友達も、みんなが肩を寄せ合うように並びます。その真ん中に立ったミミが恥ずかしそうに、けれどしっかりと声を上げました。ねえ、みんなで一緒に歌ってみない？しんと静まった空気の中、最初に答えたのはリックでした。もちろん、ドラムでリズムを刻むよ。フロックも笑顔でうなずきます。僕も葉っぱを鳴らすよ。オリバーは目を細めて、フルートをそっと構えました。やがてミミが歌い始めると、その声に合わせて楽器の音が重なっていきました。リックのドラムが大地の鼓動のように響いて、フロックの葉の音が水の流れを思わせます。オリバーのフルートは星明かりのように澄んだ光を添えました。そして集まった動物たちが声を合わせて、森全体が一つの大きな合唱団になったのです。空には鳥たちが舞って、草花は風に揺れて、小川もさらさらという音を強めて、
伴奏を加えました。その調べは夜空に届くほど壮大で、森を包む優しさと喜びを一つに結びつけていました。こうして森の歴史に残る大合唱が始まったのです。その大合唱が静かに終わると、森は深い静けさに包まれました。けれどその沈黙は空っぽのものではありません。みんなの心の奥に温かく残る余韻でした。ミミは胸に手を当てて仲間たちの顔を見渡しました。リックは目を輝かせて、フロッグは嬉しそうに跳ねて、オリバーは誇らしげにうなずいています。そして遠くから来た仲間たちも同じ笑顔でそこに立っていました。その時、エルダーが翼を広げて空を仰ぎました。今日の歌は決して消えることはない。風に乗って水に溶けて大地に響いて森と共に生き続ける。これからも君たちの心を結んで未来を照らしてくれるじゃろその言葉にミミは静かにうなずきました。自分の小さな声がこんなにも大きな力になるとは思ってもいなかったのです。夜が訪れて星々がピカピカと光ります。大合唱はもう聞こえませんが、不思議と森のすべてが歌っているように感じられました。こうしてミミの歌は森の宝となりました。それは平和と調和を表す永遠の響きとして、この先もずっと森に生き続けていくのです。おやすみなさい。どうぞ優しい夢の中へ。